はい、どうもこんにちは、金子でございます。ということで、今日なんですけども、マイボートの上からお送りしておりますよ。今日はですね、やっと来れました。もう正直僕は、なんで船を買ったかというと、この時期に、この釣りで、あの魚が釣りたくて、この船を買ったと言っても、過言じゃないんじゃないかなと。その魚がですね、サワラでございます。僕らの地域はですね、この秋口のサワラ、そしてサゴシですね、めちゃくちゃ脂乗ってうまいんですよ。で、そしてこの時期はトップで出るんですよ。水面をぴょこぴょこサワラが跳ねてたら、そこにミノをシュッと投げて釣るという釣りなんですけど、それキャスティングサワラって言うんですけど、それをやりたいなと思います。というよりかは、これオープニング後撮りなんですけど、先ほどちょっと釣れました。しかも一頭で。なので釣りシーンへどうぞ。おるおるおる、めっちゃおるぞ。めっちゃサワラ跳ねてる。すごいぴょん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 してる。めっちゃおるめっちゃおる。ジャストこれ来ただろ。これがしたかった。はい、来たー。よっしゃい。もうすぐ釣れる。めっちゃ楽しい。これずっと釣れるね、こんなん。入れちゃおうかな。おお、すごい。最後のテンポ。これちょっとでかくね。はいはい。もう一人で網やってる。よっしゃー、来たなー。これよ。お、結構。しかももうこれいいサワラじゃない？もうサワラでいいでしょ、このサイズは。すごい。あんたにいい場所じゃん。ありがとうございます。すごいね。遊漁船みたいなもう場所連れてきてくれるじゃん。いや、これはすごいね。ほら、これです。じゃん。これが釣りたかった秋のサワラ。まあサゴシですね、このサイズは。丸々太ってます。いいサゴシだ。あれです。いや、僕今までね間違ってたかも。ナブラは見るものって言ってましたけど、ちょっと訂正します。ナブラは投げるもんです。ぴょんぴょん跳ねてるもん。何ここ、オールブルーですか。宝箱見つけた気分ですね。綺麗だよな、もう最高だよな。このキャスティングはこうやって移動時間多いんですよ。鳥山とかナブラを見つけたらそこに投げていくって釣りなんで、移動時間にこうやって風を感じながら大海原を眺める、めちゃくちゃ気持ちいい朝。しっかりこう日光も浴びて、なんかこれぞ生きてるっていう感じだよな。あそこか。おらー、飛べー。お、めっちゃいいとこ行った。ちょうどサワラ跳ねんだよ。サワラってこうイルカみたいに跳ねるんですね。こうやってピョーンってボラってピョーンって跳ねてバチャーンって何も考えずにバーンって落ちるじゃないですか。サワラは違う。もうシュッとこう水面からニュッて出て、綺麗にもう波しぶき一つ立てずにスンってこう落ちるんですね。おらー、このねキャストする喜びもありますよね。ほんで天気がめちゃくちゃいいね。今日はまさに秋晴れという天候ですね。もう僕が船買った理由ってもうまさしくこういうことなんですよ。遊漁船予約してしまうと当日雨とか風とか波すごくても、もう船長さんが出るって言ったらもう出なきゃダメじゃないですか。僕それがちょっとね嫌なんですよね。撮影機材も濡れちゃうし壊れちゃうし、最悪撮影もできねえし。でも自分たちだったらちょっと今日1時間出ようかとか、今日波ないから市場行く予定だったけど釣りにしちゃうとか、そんなことだってできますんでね、最高ですよね。もうやっぱり10月11月はねもう釣りのハイシーズンですね。ずーっと釣りしてたいもんな。はい、そしたらさっきの朝一の一発の試合で僕の友達が2匹で僕が1匹釣ったんで、合計3匹の、サゴシですね。この頭にこの傷があるやつ、これが僕の釣ったやつかな。やっぱりサゴシはねいけすでは生きないっすね。ちょっとやってみたかったんですけど、やっぱり生きないわ、弱い。なのでもう閉めちゃいます。いや、にしてもいいサゴシよこれ。ほらすごい美味しそう。いただきます。普通によいしょ、ズバッと入れて、エラをパチンと切って、血がビューッと出てきましたね。フリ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 。はい、これ血が抜けましたと。この一手間が大事なんですよね。この船の上でこれやるかやらないかね。でもいいですよね。こういけすがあるととりあえず釣れたらいけすにボンボンと入れて、ほんで地合いが落ち着いたらこうやってゆっくり丁寧に締めてあげることができるんで、これ遊漁船などでなかなかこれできないんですよね。おー、これもいいものだな。よいしょ。
でこのフレキシチーク貼って正解だったわ。船全体がまな板みたいになってね、すごくいいですわ。ザブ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 ーっと。これ見てください。3匹のサゴシからこんなに血が出ました。これをやるかやらないかでだいぶ鮮度が変わりますよと。ほらじゃあ俺釣ったの1匹だけどいいサゴシですね。じゃあもうちょっと遊んで帰りますか。というわけでね、だいぶ釣りました。3匹ですね。クーラーボックスの中にじゃーん、僕の友達が釣ったんでこれ3匹いますね。僕一番大きいこの真ん中のやつなんですけど、サワラとサゴシのちょうど中間のようないいサイズが釣れましたよ。そしたら内臓だけ取っちゃおうかな。内臓取っちゃいますわ。ちなみになんですけど、何パンツ見えてます。あれパンツの文字があれ、それはちょっとあれかもしれんな。船の上である程度頭とか内臓取っちゃいます。で頭とか内臓もちゃんと持ち帰りますよ。海に捨てるとね不法投棄になっちゃいますんでね。まず1尾並べてみましょうか。2、これが俺の釣った一番でかいやつだな。こんな感じ。サイズが0で58、いやもう60ですね。これほら61ってとこですね。尻尾合わせてもう61はサワラです。内臓だけ出しちゃいますね。釜上から取っちゃいましょう。サクッと。自分の船だからこんな自由にできますからね。さあどうだ。脂あるな。見てくださいこの内臓脂肪の綺麗なこと綺麗なこと。ほらこれ全部内臓脂肪。最高のクオリティですね。胃袋は何も入ってないですね。でちょっと血綿がありますんで血綿をこう傷つけてカキカキと取ってあげると。全部取ってみますか。なんか胃袋入ってるといいな。さあと入ってる。餌入ってる。しかもすごい新鮮そうなやつ。さあ一体何食べてるんでしょうか。はい、これはトウゴロウイワシじゃないか。僕カタクチイワシとかマイワシだと思ってました。確かにトウゴロウイワシたくさん水面にいましたからね。これお腹裂いてベイト見ることも大事なんですよ。何食べてるかなとか、あとどんなサイズの魚食べてるかなっていうのを把握しておくとルアーのチョイスとか参考になりますんでね。全部パーフェクトでこう脂がある。でこれは、1日寝かします。サゴシとかサワラはプリプリだとあんまりね僕は好きじゃないんですよ。1日2日寝かしたねっとりした感じが好きなので1日2日寝かしてから食べたいと思います。よし、じゃあスタジオに帰って調理していきたいと思います。それでは帰宅。ただいまということで帰ってきました。次の日って感じなんですけど、僕の釣ったサゴシがこちらですね。船の上で内臓もしっかり取り除いてペーパーぐるぐるの冷蔵庫で1日寝かしてしっかり死後硬直も始まってすごく美味しそうな状態になっております。で友達が釣ったやつもう1匹もらいまして、で昨日こちらは3枚におろしてあります。綺麗に3枚におろしました。もう身がね見てください。これツヤッツヤでしたよ。この状態で食べても、美味しかったんじゃないかなって思うぐらいツヤツヤな身でした。でその取れたてサワラをその日にたっぷりの塩で漬けました。で1日経過したものこちらですね。はい、いい感じに締まっておりますし、ほらこんなに水が出るんですよ。すごくないですか。しめ鯖が美味しかったんで、しめサゴシみたいなのを作りたいなと思いまして、塩漬けしておきました。うわ、なんかすごい美味しそう。これ塩取ってそのまま焼いてもうまそうですけどね。で一度こちら塩洗い流していきます。うわー、いい感じですね。そしたら水気をしっかり取りまして、身の方を上にして、ラップをかけずにコールドテーブルに入れて冷風を当てて表面の水分をもっと飛ばしていきます。そしたら筋目に使うお酢を作っていきますね。まずは米酢を入れていきます。そしたらここに昆布を刺していきます。北海道産の真昆布ですね。ちょっと切れ込み入れてもいいですね。で少し甘み、お砂糖を入れます。よし、これで漬け酢の完成ですね。でサゴシの表面がもう少しパリッとしたら漬け込んでいきます。それ待ってる間にこの1日寝かしたサゴシをさばいていきましょうか。そして今日作る料理がですね、しめサゴシと取れたてサゴシのお刺身、こちらの2点盛りでお刺身を作っていきたいと思います。ではまず3枚におろしていきますね。さあどんな油の乗りですかね。サゴシは身がとっても柔らかいのでね、できるだけ一立ちで、もうこの段階で背骨に刃を当てておきます。そしたらこの状態で、角度はしっかりとこのヒレの上ですね。ここに決めた状態。これで引いていく。さーっと。
そしたら尻尾からビビビビビビッと。うわ、すごい真っ白ですよ。これサゴシですからね。トロサゴシですね。これはうまいわ。ほんでここまで油が乗ってくると油がべったりついちゃいますんで、一回一回こうやって拭いてあげること大事ですね。でサゴシはこっち側が難しいんですよね。こっち側も同じように下側に1本入れて、できるだけ包丁はたくさん入れない。一つ包丁入れたら必ず油を拭くと。ほんとね、サゴシってこんな白くないんですよ。もう少しね、青っぽい色してるんですよ、身は。ね、今の時期だけなんですよ、ここまで油が乗るのって。秋口にいいものいっぱい食べるんですよね。でも、トウゴロウイワシを食べてたのはね、ちょっとびっくりでした。もっとね、マイワシとかカタクチを食べて、コロンコロンに太ってるのかなと思いましたね。あれで水面でバシャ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 捕食してましたね。あれ見た時はね、テンション上がりますね。あれぞキャスティングの釣りっていう感じ。はい、このようにおろして終わりました。そしたら片身はご近所さんに配るとして、こちらの片身食べていきましょうか。まずはカマを取ります。そしたら腹骨をすいていきます。もう腹骨はここまでしか入ってないです。ここまでです。あとはこうやって取っちゃってください。もうこんだけ。あとはここはお腹の膜なので骨は入っておりません。こうですね。そしたら皮引いていきます。この1本丸ごとでおろしてもいいんですけど、確実にこれは割った方が綺麗に皮は引けます。サゴシの皮引きってね、かなり難しいんですよね。皮硬そうに見えるんですけど、意外となんかね、破れちゃうんですよ。でね、この炙りとかにしても、美味しいんですけど、このサゴシとかサワラの皮肌って特殊な香りがあると思うんですよね。なので僕はね、皮引いた方が好きなんですよね。だから今日しめサゴシとかは多分酢で締めるんで、その香りが軽減されると思うんですけど、身は好きなんですけど、この皮肌の生で食べた時の香りは僕あまり好みじゃないので、皮はいつも引いてしまってます。炙りとかでも美味しいんですけどね。あともう一個ね、面白いやり方があって、お腹の方、ここにお湯をザーッとかけると、本当に薄い薄皮が1枚めくれるんですよ。そうすると、点々、ドット模様がこう消えるんですよね。でも本当に銀ギラ銀の実になりますんで、銀作りみたいな感じでしてもめっちゃ綺麗ですよ。でそうすると、こう匂いは消えるんですよ。だから多分この皮の上の1枚ある膜が匂うんだろうなとは思います。そしたら皮引いていきますね。尻尾の方から入れて、お、いい柔らかさだな。うわー、ここね、切れちゃったかな。あんまりキワキワ狙いすぎると、こうやって切れちゃうんですよね。これね、難しいんですよ。ほら、わかりますかね、この途中で切れちゃう感じ。サワラはね、もう少し簡単に引けるんですけど、サゴシはなんか難しいんですよ。ほんで、このサゴシいいわー。めちゃくちゃ脂乗ってる。皮もつるっといきましたね。でもこうやって残っちゃっても、ここでこうやって、はい、こんな感じ。こっちせっかくなんで銀作りみたいな感じでやってみますか。はい、そしたらここに熱々の熱湯をかけていきます。さーっと湯引きしていきます。皮がキュッとなりましたら、これをすかさず冷水にチャポーンと粗熱を取っていきます。はい、粗熱が取れたら一度出してペーパーの上に、そしたらキッチンペーパーでこうやって皮をなぞってあげるんですよ。そうすると頭の方から薄皮がこうやって取れますので、薄皮をピロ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 と剥いでいきます。でめちゃくちゃ薄いんですよ。で途中で切れちゃうんですけど、あんまり気にせずに、もうめっちゃ薄いです。もうサワラの薄皮は。でこの薄皮にこうやって模様がついてる感じなので、薄皮取るとほぼ模様なくなります。でほぼ模様なくなったんですけど、さらにこのペーパーとかで少しこすってあげるんですよ。少しこうやってこすると、より模様がこうやって消えてギンギンになるんです。ほら、こうやって磨くんですよ。そうするとほら、真っ白に綺麗な白、タチウオみたいな色になりましたよね。これね、結構綺麗じゃないですか。ツヤツヤで。これだとサワラの生臭みもないので、お刺身として使えるかなと思います。はい、このように片身おろし終わりましたと。あとはこれ切って盛り付けていくだけですね。そしたらそろそろすさばをつけていきますか。はい、こちらをまずバットに入れる前に、どうしような、腹骨すいちゃいますか。でもやっぱこの筋目した個体より今日さばいたこちらの個体の方がやっぱり脂の乗りがいいですね。うわ、結構綺麗に締まってるわ。結構今回僕1日しっかりと塩漬けしましたけど、割とね、浅漬けでもいいと思います。塩漬け2時間、酢2時間ぐらいのレアな感じで食べても美味しいと思います。このカチカチに締めて、カッチカチに酢で締めるっていう食べ方もまたうまいですよね。そこはお好みですかね。
でこの状態で一度割っちゃいますね。割っちゃうと。はい、骨が取れましたら身の方を下にしてバットに置いていきます。こんな感じですね。こんな感じ。そしたらここに先ほど作ったお酢ですね、昆布酢を流し込んでいきます。で流したら皮のところにこうやって昆布を置いていきます。そうすると昆布の旨味もダイレクトにサゴシに移っていきますし、こうやって昆布が乗ってることによって皮肌にもしっかりと酢が浸かります。これでね、1日つけてもいいんですけど、ちょっと早く食べたいので、2時間でいきましょう。塩漬け1日、酢漬け2時間でいきます。ちっちゃいのでね、すぐ酢入ると思いますんで。じゃあ2時間後に移動。はい、では、ぴったし2時間です。待ち遠しかったですからね。さあ、どうでしょうか。昆布もいい感じに戻って、いい風に、筋目に締まってますね。これは楽しみですね。じゃあ背中とお腹いきますか。では切っていきましょうか。黒いお皿に笹引いて、でちょっとね、やっぱ皮が硬いと思うので、このぐらいに切って、少し横に切れ目を入れます。こうやって。少しだけ飾り包丁を入れて、コロッと切ってあげる。こういう風に盛り付けていくと。背中の方も同じですね。ちょこっと切れ込み入れまして、コロッと。酢のいい匂いがしますわ。次、こちらのお刺身ですね。まずは皮引きの方。これはそぎ切りでいきますね。うわー、もっちりしてる。よいしょ。はい、次はこの銀作りですね。これはもうコロッといきます。そしたらキックで、ここにかぼすの汁をちょっともうかけちゃう。筋目に。ほんで昆布を切ってこうやって盛り付けたら、はい、これでマイボートで釣ってきたサゴシのお刺身盛りの完成。はい、じゃあ完成。いただきます。よーし、食べていこう。じゃあまずお醤油を入れて、じゃあまずは普通のシンプルなお刺身からいきますか。この脂のりのりのバターサゴシっていうんですか。この美しい身ですよね。もうわさびも何もつけずにお醤油だけで、ほらこの脂すごい浮いてきた。これは美味しそうです。いただきます。うわ、うまっ。これはうまいな。すごいもっちり。うわ、そしてね、後味がいいね。これは美味しいな。これもサワラですよ。もはや。何遍も言いますけど。何としてでもサワラにしたい。サゴシと認めたくない。これ何に近いかというとね、こうマグロ、天然のメバチマグロとか、南マグロの本当にあっさりとした脂。このマグロの脂のような旨味がありますね。サゴシですからね。ではお次、こちらの湯引きいきましょう。美しいですよね。これ全部サゴシなんですけど、こうやって切り方とか盛り付け方とか下処理とかを変えるだけですごく彩り鮮やかになりますよね。ちょっと生姜つけますか。生姜もちょっとつけていただきます。生姜醤油。うまい。うわ、うんま。これ腹んとこやべえ。めっちゃ脂ある。サワラ、この刺身が一番好きかもしれんな。湯引き。これ動画上ではちょっと硬そうに見えるんですけど、これ全然硬くないです。これ湯引きして火通ってるんで、皮はね、絶妙に柔らかいです。柔らかいんですけど、多少歯応えは残ってて、もっちりトロトロの身に、皮目がいいアクセントになってます。めちゃくちゃ美味しい。お次、この初の試み。締めサゴシ。いい感じに締まってますよね。これも生姜醤油だな。結構いっぱいつけちゃっていいと思う。
醤油つけていただきます。これうまい。ちょっとこれってさ、新しい食べ方だぞ、これは。これめっちゃうまいです。しめ鯖とはまた違うな。サワラサゴシって、ここで酢につけても美味しいんですね。これ棒寿司みたいにしても絶対美味しいな。でもやっぱ皮目は少し硬いので、こういう風に切れ込み入れて正解でしたね。火通してないんで、やっぱりコリコリとはしてますけど、これいいわ。酢で締めてるんで、皮目の匂いも全くないですね。これめっちゃいい。ちょっとこれ炙ろう。これはいいんじゃないですか。炙りしめサゴシ。ここら辺うまそうですね。うまっ。なーにこれ、めっちゃいいじゃん。炙ったことで香ばしさもあるんですけど、香ばしさよりこのなんだろう、皮目に甘みが出ましたね。酢に少し火が入ったんで甘くなったのと、皮目に火が入って皮目の硬さも緩和されて、炙りしめサゴシめちゃくちゃうまいです。これめっちゃいい。はい、ということで今日はこちらの自分で釣ったサゴシのお刺身ときましたら、お飲み物をこちらでやっていきたいと思います。せーの、でん、2のやつ。今日はフリーで行かせていただきます。休館日は大事ですよね。皆さんも休館日取ってますか？僕はね、最近は1週間に2日取っております。今日は休館日。こちら7対3ですね。いただきます。自分で釣った魚はやっぱうまいね。それじっくり食べていくよ。ごちそうさまでした。ということで今日は自分の船で釣ったサゴシを使ってサゴシのお刺身作ってみましたけども、めちゃくちゃうまかったですね。本当にね、朝一の開始1投目2投目で釣れたんで、もうめっちゃ良かったな。で、正直まだ釣れました。まだナブラを探したりだとか、メタルジグで少し深いところを狙ったりだとかして狙えたんですけど、いやもうこれ以上釣ってもやっぱ食べれないんでね。で、サゴシってやっぱ見てもらったらわかるんですけど、一回釣ってイケスに入れといたやつ、一回ダメージ少なくイケスに入れてもこう弱っちゃうんですよね。弱い魚なんですよ。なので、釣って食べきれないからって言ってリリースしても、海の中であれね、死んじゃう確率すげえ高いと思う、あの魚。タチウオとかでもそうなんですけど、リリースイコール正解っていうわけじゃないと思うんですよね。やっぱり必要な分だけ海から恵みをいただいて、もうちょっと釣りたい気持ちはあるんだけど、その日は一回帰るっていうのがね、大事かなと思います。別に共有するわけじゃないですけど、僕はそのスタイルでやっております。逆にちっちゃいやつが釣れて、これ逃がしても死んじゃうだろうなってやつはもうありがたくいただくことにしてます。それが金子スタイル。いやー、にしてもサゴシの炙りすじめめっちゃうまかったっすね。あれはね、皆さんやってみてはいかがでしょうか。本当に美味しい。釣り人の方、今サゴシ釣ってね、たくさん釣れると思いますんで、お刺身、塩焼き、煮付け、いろんな食べ方飽きたなと思ったらね、ああいう食べ方もしてみたらいかがでしょうか。美味しいです。はい、というわけで今日ご視聴ありがとうございました。バイバイ。